こんにちは、もしおです。今回は主に80年代のテレビゲームやパソコンゲームのダウンロード販売を行っているプロジェクトエッグというサービスをご紹介します。先日のザナックの特集動画でも利用したサービスですが、他では扱っていないようなゲームが販売されているだけでなく、当時の市販ソフトを200本以上無料で提供されていたりします。ゲームをプレイするには Windows PC を持っている必要がありますが、先日のザナックもファミコン版、MSX 版、MSX2 版が0円無料となっていました。このプロジェクトエッグというサービス、実際に利用経験がある方もいらっしゃると思いますが、多くの方は聞いたことはあるけど実際に使ったことはないという感じではないでしょうか。私も存在は知っていましたが、実際に利用したのは今回が初めてです。ザナックをはじめとした無料のゲームが多数用意されていますが、ちょっとしたハードルもあるんですよね。今回の動画ではどんなゲームを入手できるのかざっと見ていった後に、実際にゲームを入手して遊んでみたいと思います。利用する上での注意点や疑問点もできるだけ上げていきたいと思いますので、お時間がございましたらお付き合いください。それではプロジェクトエッグのウェブサイトからチェックしていきます。プロジェクトエッグというサービス自体はかなり前から存在していて、サービス開始は2001年11月となっています。昨年20周年だったこともあり、22年11月23日まで様々なキャンペーンが実施されています。有料ゲームが最大 85% オフ、有料ゲームの一部無料化やポイント還元率アップなどが行われています。特に有料ゲームはほとんどが半額くらいになっていますので、何かしら購入する可能性がある方にとっては有意義なキャンペーンになっているのではないでしょうか。まずはプロジェクトエッグのサービス内容から確認していきます。こちらはプロジェクトエッグの概要を説明しているページです。プロジェクトエッグでは現時点で約900タイトルのゲームを配信していて、207タイトルが無料となっています。ただし無条件に利用できるわけではありません。有料の会員制となっていて、月額550円の会費がかかります。もしかするとこの時点で興味を失ってしまう方がいらっしゃるかもしれませんね。でもちょっと待ってください。確かに最低550円かかることは間違いありませんが、必ずしも継続的に550円払わなければいけないというわけではありません。ゲームは一度でもダウンロードして起動してしまえば大会後でもプレイ可能です。つまり550円支払えば1ヶ月間は200タイトル以上ある無料タイトルをダウンロードし放題ですし、有料タイトルも期間内で欲しいものを探して購入すればいいという話になります。もちろん大会してしまうと無料ソフトの取得や有料ソフトの購入はできなくなります。詳細は後半で触れますが、最初の1ヶ月分550円だけで楽しむという方法も十分ありなのではないでしょうか。私個人としては4種類のザナックが550円で取得できただけですでに元が取れたような気がしています。もちろん継続的にゲームを取得したり購入したいという方は大会する必要はありませんが、この場合月額550円なのでソフト代の他に年間6600円のコストがかかることになります。それではプロジェクトエッグで利用できるゲームをざっと見ていきたいと思います。私の趣味でピックアップしていますのでかなり偏っていると思います。ラインナップが気になった方はプロジェクトエッグのウェブサイトをご参照ください。検索項目にはこのような機種が用意されていますが、項目があるだけでソフトがない機種もあったりします。最初にファミコンから見ていきます。ファミコンのソフトは81本ですね。ザナックは無料となっています。87年となっているのでNES版かもしれませんね。こちらはハイドライドスペシャルですかね。通常は550円ですが、20周年記念キャンペーンで330円になっています。さらにポイントが 50% 還元されますので、ポイントを次回購入分に充当できれば実質165円ということになりそうです。うまく活用したいですね。こちらはネオ、
平安京エイリアンです。コロンバスサークルから発売されているソフトですね。割引なしですが、比較的最近発売されたゲームで、カセットの価格はそれなりにしますので、安く遊びたい方には良いのではないでしょうか。トップルジップ、ボーステックから出ていたディスクシステムのゲームですね。こちらも無料になっています。またザナックですが、こちらは86年発売となっていますので、おそらく日本で発売されたディスクシステム版ですね。サンソフトのバトルフォーミュラなんてゲームもあります。カセットは高騰していますが、ダウンロード版は330円プラス 50% ポイント還元で購入可能です。次は初代 MSX のソフトです。初代 MSX のソフトは77本ありました。こちらはメルヘンベールです。ファミコンではディスクシステムで出ていたゲームですね。 MSX 版は無料になっていました。スーパーレイドックも無料です。 MSX ではそれなりに有名だったシューティングゲームですね。個人的には MSX2 プラスで出ていたレイドック2を持っていました。合体ボルガードは440円。ファミコンではボルガード2が発売されましたが、こちらは初代ですね。 MSX を持っている友達の家でよく遊びました。コンパイルのアクション RPG 魔王ゴルベリアスも無料になっていました。セガマーク3でも出ていますよね。こちらはガーディックです。ファミコンのガーディックガイデンとは内容が異なりますが、コンパイル初期のシューティングゲームを無料で楽しむことができます。コナミのゲームもあります。こちらは MSX でしか遊べないグラディウスシリーズの一作、ゴーファーの野望エピソード2ですね。プレステやサターンのコナミアンティークス MSX コレクションにも収録されていますが、価格的にはこちらの方が手軽なのではないでしょうか。同じく MSX 独自の内容になっているグラディウス2もあります。そしてこちらはハッスルチューミー、セガ SC3000 SG1000 ユーザーには懐かしいソフトですね。こちらのコンパイル開発のソフトで MSX 版は無料となっています。パロディウスもオリジナルは MSX なんですよね。アーケード版やコンシューマー版と比べてみるのも面白いのではないでしょうか。ザナックも MSX が最初でした。こちらも無料です。ザナックに関しては少し前の動画で一通り紹介していますので、よろしければご参照ください。こちらはスペランカーですね。 MSX 版は結構レアなのではないでしょうか。コンパイルシューティングコレクションなんてソフトもあります。 MSX2 用のゲームは全部で116本登録されていて、神、魔王、ゴルベリアスも無料で遊べます。こちらはブラスターバーンというコンパイルのシューティングで、ディスクステーションか何かに収録されていたゲームです。グレーテストドライバー、当時は F1 ブームでこれも遊んだ覚えがあります。330円ですが 50% ポイント還元なので手軽に遊べますね。ファイヤーホーク、 MSX2 で発売されたテクザーの続編ですね。こちらは440円となっていました。コナミのスペースマンボウです。ちょっとふざけたタイトルですが、 MSX2 でしか遊ぶことができない硬派な横スクロールシューティングです。サンダークロスの移植作として開発がスタートしたものの、最終的にはオリジナル作品となりました。結構レアな作品で、今遊べるのはプロジェクトエッグだけなのではないでしょうか。 MSX2 版の悪魔城ドラキュラもあります。画面切り替え式なので、ファミコン版とは少し雰囲気が異なります。こちらはザナック EX です。MSX 版の後日談という設定でファミコン版をアレンジした内容になっています。カセットは高騰していますが、ダウンロード版は無料で楽しめます。中華大戦、
対等のゲームの扱いはありませんが、中華大戦は、ホットビー開発ということで、440円で販売されています。先ほど、スーパーレイドックが無料でありましたが、MSX2 版のレイドックは440円となっていました。MSX2 プラスのレイドック2もありました。MSX2 プラスの看板タイトルで滑らかな横スクロールが売りでした。個人的にも MSX にプラス本体と同時に購入したソフトで思い入れがあるので後日購入したいと思います。セガマーク3のゲームは2本だけ登録されていました。どちらもロープレですね。ネオジオは残念ながら1本も登録されていませんでした。 PC9801 は272本、結構ありますね。 PC エンジンは60本。こちらはならずもの戦闘部隊ブラッディウルフです。Qカードは高騰気味ですが、ダウンロード版は440円で遊べます。モトローダー2もありました。これは多人数で遊ぶと盛り上がるんですよね。当時友達の家でよく遊びました。 CD-ROM になってしまった続編もありました。こちらはヘビーユニット。金子のソフトもいくつか扱っているようです。スーパーファミコンのソフトは全部で52本あります。バイオメタルはカセットを買うとそこそこするのではないでしょうか。ポイント還元分を考慮すると実質275円で楽しむことができます。レアというわけではありませんが、バルケンもあります。 SG 戦のソフトは残念ながら1本もありませんでした。 X1 のソフトは全部で18本、 X68000 のソフトは63本登録されていました。アンデッドラインが実質165円、ソルフィース、スタークルーザー、グラナダ、マッドストーカーなどメガドライブに移植されたさまざまな X68000 のゲームが登録されていました。アーケード版のゲームは6本しかありませんが、あまり移植機会に恵まれなかったベータイーストのゲームを遊ぶことができます。こちらはクーガ。移植作品はメガドライブくらいしかありませんよね。クーガは購入しましたので後ほどプレイしてみたいと思います。チェルノブもアーケードの他にはメガドライブ版くらいしかありませんよね。こちらも迷わず購入してしまいました。チェルノブに関しては改めて動画にできればと考えています。カルノフも移植作はファミコン版くらいしかないかもしれませんね。クニオくんの海外版であるレネゲードなんてのもありました。メガドライブのソフトは全部で32本、魔物ハンター、ヨーコやエル・ビエントといったカセットが高騰気味のソフトもありました。レイノスは特別レアではありませんが、先ほどのバルケンとセットで遊ぶのもいいかもしれませんね。グレーランサーも高騰しているソフトの一つですね。他にもいくつかシューティングゲームがありました。2022年2月現在の無料ソフトはこんな感じのラインナップになっています。MSX コンパイルのゲームが多いですね。参加企業一覧です。懐かしい名前もちらほらありますね。さて、実際に契約する前にプロジェクトエッグを利用する上での注意点や疑問点を確認しておきたいと思います。一つ目は動作環境です。標準的な Windows PC であれば大丈夫みたいですね。ダウンロードや認証の関係でインターネット環境も必要になります。次に複数の PC で遊べるのかという点に関しては一応可能なようです。
独自のキーで管理されていて、ゲームを起動した PC にあるキーを返却するという作業が必要になりますが、キーの返却さえ行えば別の PC でも起動できるとのこと。ダウンロード、購入後にプロジェクトエッグの利用停止しても手元にあるゲームは遊べるようです。ただし、再ダウンロードや起動するためのキーの転送などは行えなくなりますので、利用停止前にダウンロードと最低でも1回起動しておく必要があるようです。ちなみに、プロジェクトエッグを利用するためにはアミューズメントセンターというサービスの会員になる必要があるのですが、月額550円のプロジェクトエッグの利用を停止してもアミューズメントセンターを退会しない限り、購入履歴は維持されるとのことです。あくまでこの動画編集時点での情報です。サービス内容は変更になることもありますので、契約される方は契約前に最新の情報を確認するようにしてください。サービスを利用する場合はプロジェクトエッグのウェブサイト左上にあるユーザー登録から手続きを行います。前述の通り、プロジェクトエッグの利用にはアミューズメントセンター会員になる必要がありますが、まとめて手続きできるようになっています。支払いはクレジットカード、ビッグローブ、ペーパルの3つから選択できます。個人的にはペーパルが選択できる場合はペーパルを利用しています。利用状況がリアルタイムで確認できますし、直接クレジットカードの情報を入力するよりは安心できるのではないでしょうか。登録が完了するとアミューズメントセンターにログインできるようになります。アミューズメントセンターの中にプロジェクトエッグが存在するイメージですね。早速ゲームをダウンロード、プレイするための環境であるエッグランチャーをダウンロードします。インストーラーを起動してインストールを行うと、ログインするように促されるので、会員登録の際に設定した ID とパスワードでログインします。これで PC 側の設定は完了です。早速無料のゲームを取得してみます。無料のゲームも有料ゲームと同じようにカートに入れて0円で決済するという流れです。 PC 上のランチャーにも先ほど0円で手続きしたザナックが出てきました。遊び方などはリードミーと書かれた文字をクリックすることでテキストが読めるようになっています。ゲームによっては PDF のマニュアルが用意されている場合もあります。ゲームのアイコンをクリックすることでゲームを起動することができます。システムはゲームによって異なりますが、ザナックの場合は画面の大きさを変更したり、コントローラーの割り当てを設定したりすることができるようになっていました。ザナックのプレイ動画は先日の特集動画をご覧いただくとして、ここではプロジェクトエッグで取得した無料ゲームと有料ゲーム、それぞれ1本ずつプレイしてみたいと思います。1本目は無料ソフトで、こちらハッスルチューミーです。コンパイル開発のアクションゲームで、セガ SC3000、SG1000 で発売された後 MSX にも移植されました。今となってはシンプルすぎるゲーム内容ですが、当時遊んだことがある方にとっては懐かしいゲームだと思います。こういったゲームが手軽に楽しめるのは嬉しいですね。ここでは1ステージだけプレイしてみます。次は有料のゲームで、データイーストのクーガです。メガドライブにも移植されたシューティングゲームですね。
キャンペーン価格で440円。ポイント還元もあるので、実質275円と考えることもできます。こちらも1ステージだけプレイしてみます。いかがでしたでしょうか。1000本近いラインナップとはいえ、登録されているメーカーやゲームはかなり偏っていますし、月姫の有料会員制というちょっと特殊なシステムだったりするので、評価は分かれそうですね。どちらかというと家庭用ゲーム機よりもパソコンのゲームがメインなので、ターゲットは限られると思いますが、当時パソコンのゲームで遊んでいた方であれば楽しめるサービスなのではないでしょうか。個人的には MSX2 プラス PC9801 FM タウンズなどで遊んでいた時期がありましたので、面白いサービスだと感じました。家庭用ゲームやアーケードゲームの中には他では扱っていない少しレアなものもあったりしましたので、それらで遊ぶために利用してみるというのもありだと思います。ただ大手のサービスと比べてしまうと、どうしてもラインナップやサービス、機能面で物足りなく感じてしまう部分もあります。ラインナップはともかく、サービスや機能に関しては少し古く感じるものや不親切に感じるものもありました。例えばゲームを操作するコントローラーです。ゲームによってはコントローラーの割当機能自体がなかったり、ちゃんと用意されていても使用するコントローラーによっては4方向にしか動かせず斜め入力ができないといったこともありました。ゲーム画面も一度フル画面表示に設定してしまうと、ウィンドウ表示に戻す方法がない、強制終了させるしかないゲームがあったりしました。有料ソフト購入時に使用できる AC ポイントも単独使用のみ可能で、現金との併用はできないという独自のルールがあったりします。
当時のパソコンユーザーは何かと試行錯誤して遊んでいましたので、これくらいのことはなんてこともないかもしれませんし、2001年から提供されているサービスなので一部のシステムが古いことも理解できますが、提供されている情報も少ないので2022年に有料で提供されているサービスとしてはどうかなと感じる部分もありました。その分、無料で提供されているコンテンツがあったり、低価格で提供されていたりしますので、利用する側も多くは求めず、ある程度割り切って付き合っていくといいのかもしれませんね。少し癖のあるサービスかもしれませんが、価格的には手軽に試せるサービスだと思いますので、気になるゲームがあった方は、ぜひチェックしてみてください。それでは、また。今回はもしおがお送りしました。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。